はようございます。菅野直樹です。音声やまた画像等は映っておられますでしょうか。今日は期待しておりますが、闇に光をもたらしたイエス・キリスト、この方がおられます。ですからウィズコロナとともにウィズジーザスで韓国の教会やその他で起こっていることは対岸の火事ではなくて、私たち日本でも起こりうることとして私たちは今日期待していきたいと思います。まず賛美を捧げていきましょう。ミュートしてくださった上で皆さんどうぞその場所で元気よく賛美してください。まず命の光、この賛美から捧げていきたいと思います。尽きることのないあなたの愛が私を包む、溢れる喜び、すべてのものがあなたを歌う、闇を消し去る命の光、すべてを捨てた愛、手を伸ばして光放て、あなたと歩む、それは素晴らしい命の日々よ。もう一度いきます。尽きることない、尽きることのないあなたの愛が私を包む、溢れる喜び、すべてのものがあなたを歌う、闇を消し去る命の光、すべてを捨てた愛、手を伸ばして光放て、光放て、あなたと歩む、それは素晴らしい命の日々よ。手を伸ばして、手を伸ばして光放て、あなたと歩む、それは素晴らしい命の日々よ。命の日々よ。もう一度いきます。命の日々よ。ハレルヤ。素晴らしい詩を称えたいと思います。アメン。やがてこの日本に来るであろうリバイバルを期待したいと思います。100年前スペイン風邪パンデミックが終了後にホーリネスのリバイバルが起こったと言われます。このコロナが収束した後にこの日本にもリバイバルが来てほしい、そう願っている人はアーメンと言ってください。神の主権ですけれど私たちは備えていきたいと思います。リバイバルを夢見ていきましょう。その日全世界に我が神主よ見させたまえ、偉大なるその計画、天が開
き光が満ちシオンの上にとどまる救いの御業全地を覆い喜びの歌響かせその正義は平和を呼ぶ主の御霊が流れるその日全世界が主の皆高く掲げる主よ見させたまえ偉大なるその計画天が開き光が満ちシオンの上にとどまる救いの御業全地を覆い喜びの歌響かせその正義は平和を呼ぶ主の御霊が流れるその日王のなる主イエスに全能なる主イエスに勝利者なる子羊に栄光とはにあれその日全世界が主の皆高く掲げる叫べ王のイエスにハレルヤ栄光とすべての栄光神様にお返しいたします。感謝の拍手を捧げましょう。アメン。賛美は以上です。ありがとうございます。